この動画は、現代魔女による、魔術によって幸せになりたい人のための動画です。黒猫魔術店の魔女のみつねこです。今日はこちらのタロットカードをちょっとご紹介したいなと思って広げています。ここいつもタロットをやっているタロット台のスペースになるんですけれども、私がいつも愛用しているこのゴールデンライダータロットというタロットカードを広げてみました。はい、なんかこの私なんかすごくこれに惹かれて、あのタロットを買った時にね、そろそろ買い替えようと思ってなんかタロットをこう探した時に、たまたまこれがまだ販売されている時で、これがなんかすごくいいなと思ってこれを買ったんですけど、今このゴールデンライダータロットって絶版になっていて入手できないんですよね。うん、でこのゴールデンライダータロットはこんな感じで、ちょっと私のはちょっと傷がねかなりついておりますが、使いすぎてね、金縁のこの光沢がある、この金縁の模様がとっても素敵なんですよね。うん、でこっち側も金縁の模様になっていてとっても素敵なんですよね、枠がね。でこれはライダーウェイトスミス版という一番オーソドックスなタロットカードが原型になっていて、でそれに1991年にフランソワさんという方が油絵で描かれたという、この油絵の、これ油絵なんですね、油絵で描かれたカードということで、で金色の枠を裏面にも表面にも使用している、ちょっと豪華な感じがする、はい、タロットカードなんだそうです。はい、で全てここを見ていただけると分かる通り、大アルカナも小アルカナも全て絵柄でできております。でライダーウェイトスミス版にかなり忠実に描かれています。例えば絵の色の濃さ、あとはタッチなどは違いはもちろんありますが、例えば構図とか基本的な色合いというのはライダーウェイトスミス版に、類似しております。ですので私もこれがすごく扱いやすいなと思ってこれを使用していますね。うん、皆さんどのカードがちょっとお好きですかね。こんな感じで、まあ全てね、ライダーウェイト版と同じなんですけどね、78枚きちんとございまして、まあ 120×70 のサイズですので、こう持った感じも違いはいつものタロットと違いはないですね。で、エイジミュラー社製になります。まあそうですね、エイジミュラー社製なので、まあ割とレアっていうか、まあこれが絶版になっているから仕方ないんですけどね。うん、もしできたらもう一度販売してほしいなっていうくらい、ちょっと私のも古いですので、はい、ちょっと考えてほしいなって思う、頑張れ会社って思う会社です。うん。で、こんな感じで絵柄も全部、はい。ね、ライダーウェイトスミス版ですよね。うん。この油絵の感じもすごく好きですね。使ってて、なんか私ははっきりとした色合いが結構、読み解きやすいというか、うん、これとか死神様だけどすごくなんか読み解きやすくて好きですね。うん、ね、こんな感じのカードになります。この厚みなんですけど、厚みもなんかペラペラしすぎず、うん、カードっていう感じの厚みですね。
こんな感じの厚みです。紙じゃないですね、ちゃんと厚くてカードっていう感じなのがとってもいいですね。はい、なんかこのカード使ってもう何年になるんだろう、あ、もう10年くらいもしかしたら経ってるかもしれないですね。 10は行き過ぎなのかな、なんかでも、うん、近いところまで経ってると思います。年がバレちゃうね。うん、はい、という感じで私のいつも愛用しているのはこのゴールデン、あ、ライダー、あ、違う、ゴールデンライダータロットになります。うん、はい。でもしこの動画がね、あの好評であれば、今後もちょっとタロットのデッキをですね、こういう風に並べてたくさんありますのでね、はい、なのでちょっとご紹介していけたらなと思います。今回はゴールデンライダータロットをご紹介いたしました。このチャンネルがとても面白いなと思った方はぜひチャンネル登録、そしてグッドボタンどうぞよろしくお願いします。黒猫魔術店の魔女みつ猫でした。バイバーイ。